オーストラリアのアタック級潜水艦の速報が入ってきました。今回詳しく見ていきますが、日本案も再浮上しているとか。それにしても台湾は建造を開始しているのにな。2021年4月に入り、オーストラリア海軍が推進していた新型潜水艦アタック級の建造計画が危機に瀕しており、再度計画の見直しが行われることが必須となりそうだと一部のメディアが報じている。これは2016年に現在のコリンズ級6隻を12隻の新造潜水艦で代替しようとするオーストラリア海軍の一大プロジェクトであり、同海軍に止まらず、国の政治上からも極めて重要な位置づけにある。オーストラリアは、イギリスの連邦国家でもあり、太平洋戦争時には、アメリカとの連携を遮断しようとする日本から直接の攻撃を受けるなど、国防上の直接的な脅威を抱えたことは、過去にはあった。しかし、太平洋戦争以後は、インドネシアと部分的な領土的問題を抱える以外は比較的平和であり、インドネシア側がオーストラリアを日本のように攻撃してくる可能性は極めて低かったと考えられる。それでも、オーストラリアはアメリカのジェネラルダイナミクス社製の F-11C 型戦闘爆撃機を24機ほど空軍に導入し、長距離の打撃力を確保する戦略を国家として採用していた。F-11C 型戦闘爆撃機は、1960年代に開発された可変翼を採用した機体であり、本国のアメリカ空軍とオーストラリア空軍が採用、前者が1996年、後者は2210年まで収益を続けていた。オーストラリア空軍は、この F-11C 型戦闘爆撃機の後継機には、同じくアメリカの FA-18F を採用したが、以前ほどの長距離攻撃能力は備えておらず、その役割を潜水艦に求めようとする。それが、コリンズ級潜水艦の代替とされたアタック級潜水艦計画に求められ、長距離の巡航ミサイルの運用能力を、この計画に持たせることを、必要条件だとの考えが根底にあったと推察される。政治的な問題は置いておくとしても、アタック級潜水艦計画に名乗りを上げたのは、スウェーデン製の A26 型、ドイツの216型、日本の蒼龍型、フランスのシフラン級の4種だったようだ。その中で、先の長距離巡航ミサイルを兵装として運用可能な艦艇の最先鋒は、フランスのシフラン級であり、攻撃型の原子力潜水艦でありながら、スコールペグ、ストームシャドウ巡航ミサイルを搭載可能だった。スコールペグ、ストームシャドウ巡航ミサイルは、イギリスとフランスとが、共同開発した兵器であり、潜水艦発射型として、メドクンという、魚雷発射艦から運用も可能で、約 250km 以上の射程距離を持つ。こうした巡航ミサイルの兵装は、日本の蒼龍型ではもちろん、実現されておらず、スウェーデン製の A26 型や、ドイツの216型でも、実績面が不安視されたものと思われ、シュフラン級が優位とされたのだろう。この辺りのオーストラリアが
アタック級潜水艦計画に求めた兵装の仕様は、若干特殊であるともいえ、そもそも沿岸部向けの小型潜水艦を、ベースとした A26 型や216型は、分が悪かったとも言える。もちろん、日本の、そう、U型も、こうした対地攻撃用の兵装は日本独自の、潜水艦の用途、敵国の潜水艦や水上艦艇を破壊することに、特化したものであることから想定されておらず、同様に要件を満たしていない。こうした対地攻撃用の兵装を4000トン級の通常動力型潜水艦に求めるとするならば、今で言えば、最も条件に当てはまりそうなのは韓国の土産アンチャン補給潜水艦のようにすら思えてくる。土産アンチャン補給潜水艦は、韓国の最新鋭潜水艦だが、ドイツの214型等をライセンス生産した技術やノウハウから建造されたものであり、初期のバッチ1で6機、次のバッチ2、3では10機の VLS を搭載予定だ。使用上から考えれば、対地攻撃能力を持った通常動力型潜水艦としては、この土産アンチャン補給潜水艦がオーストラリアの希望に最も近い気もするのだが、こちらもまだ稼働実績はなく、信頼性には疑問符がつく。ちなみに、土産アンチャン補給のバッチ1の建造費は約780億円と言われており、今や12隻で約7兆円、1隻あたりでも約5000億円にも達する勢いのアタック級潜水艦計画に比べれば安価であるとは言える。しかし、韓国はオーストラリアの仮想敵国であるインドネシア海軍に対し、ドイツの潜水艦をベースとした艦艇を販売しており、こうした観点から、オーストラリアが検討の素地用に挙げることはなかったのだろう。前述のように、フランス案のアタック級潜水艦計画は、現時点で12隻で、約7兆円にも膨れ上がっており、費用もさることながら12隻の導入完了までには30年はかかると、その時間的問題も指摘されている。こうした点からは、日本であれば今の建造ペースならば、30年後には、現在最新型である、タイゲイ型の次の型にまで、進化しているとも考えられることから、事態は混迷の旅を深めそうだ。